さあ双方攻守の向きを変えまして、これよりファイナルクォーター第4クォーターに入ります。攻撃は岡山スタンディングベアーズ側にあります。岡山スタンディングベアーズ自陣32ヤードからファーストダウンテン。インターセプト、ターンオーバー。ここで岡山はパスプレーによってまずこの状況を突破を図りましたが、そのパスをレシーバーがジャグル、その浮いたボールを取りましたのが愛媛オールスターズ19番。インターセプトによりまして攻守交代となります。ターンオーバー、攻撃権は愛媛オールスターズに変わります。見事インターセプト決めましたのは愛媛オールスターズ、愛媛大学19番の青木、三本松高校出身のプレイヤーです。さあ愛媛オールスターズ、かなり有利な相手陣38ヤードからの攻撃に入ります。愛媛オールスターズファーストアンテン、ここは岡山ナイスディフェンス。まずランプレーによって状況を打開図ろうとしました。しかしそこに岡山20番が佐藤、このランプレーを阻止しまして約7ヤードのロスに変えています。素晴らしいディフェンスを披露いたしましたが、岡山スタンディングウェアズ20番の瀬口、明治大学出身のプレイヤーです。関東一部の名門校にあります明治大学のプレイヤーがこの岡山で素晴らしいプレーを披露しております。ここで愛媛オールスターズ後半1回目のタイムアウトを取りました。アメリカンフットボールは双方ともに前半後半3回ずつタイムアウトを取ることができます。ここで愛媛オールスターズかなり有利な位置からの攻撃を生かさんと、ここで作戦練り直しのタイムアウトを取りました。宮本さん、メッセージありがとうございます。先ほどのインターセプト、確かに素晴らしい一瞬の隙をついた見事なターンオーバーでした。さあ間もなくタイムアウトを解けまして試合再開となります。愛媛オールスターズ相手陣44ヤードからセカンドダウン16の状況で試合再開です。さあ先ほどのタイムアウトでどのような策を講じたでしょうか。成功。クォーターバック87番右スプリントアウトからワイドレシーバー13番にパス、13番、これを見事キャッチしまして約10ヤード以上のゲインとしています。厳しい状況、この状況で見事なクォーターバッキングを披露しているのが愛媛オールスターズ川之江ジェッツのクォーターバック87番の田村、仏教大学の OB です。そしてこれを取りましたのは愛媛大学13番の柊木でした。聖徳学園出身のプレイヤーです。さあ突破戦とランニングプレーに展開しようとしましたが、ここで岡山ディフェンス陣圧力かけましてこのラン阻止しております。愛媛フォースダウンに変わります。やはり岡山はこの状況でも相手の攻撃を攻め手を、譲りません。押し返す形でフォースダウンに変えます。愛媛フォースダウンラインパンクフォーメーションを取ります。
さあ岡山リターンに入る。リターンは4番キャッチしまして中央切り裂かんと、リターン返しまして自陣23ヤード付近からの攻撃を得ます。この位置から岡山スタンディングベアーズの攻撃に変わります。さあ攻守変わりまして今度は岡山スタンディングベアーズの攻撃に変わります。ボールオン自陣23ヤードから岡山スタンディングベアーズファーストダウン10。パス成功。ここで右奥走り込んだレシーバーにクォーターバック7番パスを投じましたがこのパスコントロールミスでパス不成功となっています。岡山スタンディングベアーズセカンドダウンに変わります。岡山スタンディングベアーズセカンドダウン10ボールオン自陣23ヤード QB サークォーターバック7番パスを投じんと身構えたところ愛媛オールスターズ55番が吸収しまして QB サークパスを投じる前に仕留め大きくロスを奪っております。見事 QB サークを決めましたのは愛媛オールスターズ愛媛大学55番の大倉。先ほども QB サーク決めましたがここでも決めました総社高校出身のプレイヤー。岡山スタンディングベアーズサードダウンロング。インターセプト。さらに返すターンオーバー。ここでビッグプレーがありました。クォーターバック7番ここでロングパスにより状況を打開図りましたがそのパスを取りましたのは愛媛オールスターズ7番。インターセプトにより攻守交代となります。ターンオーバーにより攻撃権は愛媛オールスターズに変わります。見事インターセプトを決めましたのは愛媛オールスターズ愛媛大学7番の大和でした。八幡浜高校出身のプレイヤーです。さあ再び有利な位置を取り返しましてここからの攻撃に入ります愛媛オールスターズ。今度はこのチャンス生かせるでしょうか。ボールオンは相手陣18ヤードからファーストダウン10。さあまずランプレーを入れます。中央切り裂かんとランニングバック23番密集点飛び込みましたがゲインはありません。セカンドダウンに変わります。愛媛オールスターズセカンドダウン10ボールオン相手陣18ヤードエンドゾーンまで残り18ヤードの絶好の位置にあります。ここで一気にタッチダウンになりました。クォーターバック87番奥に走り込んだ86番にパスを投じましたがこれを岡山ダブルカバーで防ぎパス不成功に変えています。愛媛オールスターズサードダウン10。ここでクォーターバックボールをジャックルしました。なんとか確保しておりますが結果的にそこでプレー終了となりフォースダウンとなっています。
愛媛オーサーズフォースダウン14、ボールオンは相手陣22ヤードの位置にあります。さあここでフォーメーションを変え、フィードゴールトライ、キックによる3点狙います。キック成功、3点追加です。攻めて厳しい状況ながら愛媛、ここでキッカー77番見事フィードゴール決め、3点追加としました。フィードゴール成功で愛媛オースターズ6点、岡山スタンディングベアーズ16点となっています。クォーターバックが故障し不在の状況、急増の QB という非常に厳しい状況ながら、なんとか相手陣を攻守奮闘しまして押し返し、そしてついにフィールドゴールにより得点を挙げる形に成功しました。さあこれによって勢いにさらに乗らんというところでしょう。愛媛オールスターズのキックオフで試合再開となります。さあ岡山リターンに入ります。ナイスカバー、ここで岡山リターン戦というところ、愛媛オールスターズカバー陣素晴らしいタックルで対応しまして、このリターンを岡山陣25ヤード付近で阻止、18ヤード付近で阻止いたしました。この位置から岡山スタンディングベアーズの攻撃に入ります。岡山スタンディングベアーズ自陣18ヤードからファーストダウン10。パス成功、ファーストダウン。ここでクォーターバック7番中央切れ込んできたワイドレシーバー87番にパスを通しまして、一気に攻撃権更新としています。岡山スタンディングベアーズファーストダウン、見事パスキャッチ、失礼しました、見事なパスを通しましたがクォーターバック7番の井上でした。大阪公立大学出身のプレイヤーです。岡山スタンディングベアーズファーストダウン10。中央へのプレー、キャリア22番密集点をつきまして約3ヤードから4ヤードのゲインとしています。キャリア22番は中田でした、岡山大学出身。岡山スタンディングベアーズセカンドダウン6、ナイスラン、ファーストラン。再びランニバック22番ハンドオフから中央突破、相手のディフェンスをすり抜けるように見事攻撃権更新としました。岡山スタンディングベアーズファーストラン。ここはランニバック22番中田、素晴らしいランを2つ決めました。岡山大学出身のプレイヤーです。ここでホイッスル、ここで岡山スタンディングベアーズが後半1回目のタイムアウトを取ります。試合時間残り1分を切った状況となりましたので、このチャンスで得点を挙げんとここでタイムアウトを取った模様です。試合の趨勢は現段階大きく岡山スタンディングベアーズに傾いているといったところですが、しかし愛媛オールスターズもなんとかここで一矢報いといったところでしょう。このタイムアウト、果たしてどちらの方に吉報をもたらす形になるでしょうか。
タイムアウトを解けまして試合再開となります。岡山スタンディングベアーズ相手陣44ヤードからファーストダウン10。ビッグゲームファースト。ここでクォーターバックのランロックパス、一気に奥に走り込んだ18番にパスを通し攻撃権更新としました。岡山スタンディングバースパス。さあチェーンがセットされますと再び時計もあります。岡山スタンディングバースレアーズ相手陣7ヤードからファーストダウン2ゴー。さあここですぐにボールを叩きつけスパイク、パスを失敗する形で時計を止めました。前パスは失敗しますとそこでプレー終了し時計が止まる形になります。この権利を使いました。従いまして岡山一つ攻撃を失いますが時計は前半、試合時間残り44秒で止まっております。岡山スタンディングベアーズ相手陣7ヤードからセカンドダウン2ゴール、残り7ヤード。タッチダウン。ここで岡山ランニングバック2番にハンドオフ。ランプレーによって2番そのまま中央切れ込み、そこから右にオープン展開して無人の荒野のエンドゾーンに走り込んでタッチダウン。岡山スタンディングベアーズランニングバック2番諸本のランによってさらにタッチダウン重ねまして6点追加となっております。そしてトライフォーポイント、こちらも2ポイントコンバージョン2点を狙います。キャッチ成功、2ポイント成功で2点追加となりました。ここでクォーターバック7番パスをバイドレシーバー80番カバーされながら倒れ込むように体を使いましてこのパスをキャッチ、見事エンドゾーンでキャッチしましたので2点追加となっております。素晴らしいパッキャッチをいたしましたのは岡山スタンディングベアーズ80番のタクア、江南大学出身のプレイヤーです。さあこれによって試合そのものは大きく数勢決まったというところですが、愛媛この残り時間36秒意地の攻撃を見せてもらいたいところです。岡山スタンディングベアーズのキックオフで試合再開となります。愛媛リターンに入った、リターナー7番右サイドラインには伺いましたがディフェンスのカバー厚く自陣20ヤード付近を確保しこの位置からの攻撃と変わります。愛媛オールスターズ自陣20ヤードからファーストダウン10。ここでホイッスル。愛媛ここで後半2回目のタイムアウトを使います。ここで講じれる策を再確認しようとあえてここでタイムアウトを取りました。試合時間は残り30秒となっております。さあこのタイムアウトでどのような策を講じたでしょう。タイムアウトを解けます。愛媛オールスターズ自陣20ヤードからファーストダウン10。
QB サーク、クォーターバック87番パスを投じようと構えましたが、ここに岡山ディフェンス陣殺到、最終的に61番タッチしまして QB サーク、パスを防ぐことになっています。ここでホイッスル、愛媛ここで最後のタイムアウトを使います。見事 QB サックしましたのは岡山スタンディングベアーズ61番の落合でした。岡山大学出身のプレイヤーです。愛媛としては最後のタイムアウトを使わざるを得なかったという状況ですが、なんとか突破口を見出したいタイムアウトでもあります。タイムアウトを解けます。愛媛オールスターズセカンドダウンイレブン、パス不成功、パス不成功の判定です。ここでクォーターバック87番ロングパスを投じました。それをあわや岡山5番がインターセプトするかと思われましたが、このボールをキャッチできず、パス不成功という形で終わっております。命拾いする形になりました愛媛、残り時間15秒サードダウンの攻撃に入ります。愛媛オールスターズサードダウンイレブン、インターセプト、ターンオーバー。ここでパスによって状況打開戦とロングパス投じましたが、そのパスを取りましたのは岡山スタンディングベアーズの29番でしょうか、番号の確認を誤りまして申し訳ございません。インターセプトによって攻撃権を奪取し攻守交代となっております。攻撃権は岡山スタンディングベアーズに変わります。岡山スタンディングベアーズファーストダウン10、パス成功、タッチダここで岡山この5秒を使いましてタッチダウンパスを見事決めまして、さらに6点追加となりました。ここで試合時間なくなりゲームオーバーとなります。試合終了となりました。試合終了となりまして岡山スタンディングベアーズ30点、愛媛オールスターズ6点で岡山スタンディングベアーズの勝利となりました。しかし一時は試合継続難しい状況、なんとかそれをくぐり抜け愛媛奮闘しましてこの試合完遂する形になりました。その熱意素晴らしいものがありました。ナイスファイトでした。リアム様メッセージありがとうございます。見事にこの試合を完遂しました両チームにも称えたい、その言葉だと、そのような言葉にも取らせていただきます。さあこれより両チームサイドラインになりまして表彰式に移ります。
まずはこの試合に勝利しました岡山スタンディングベアーズに勝利者カップが贈られます。見事勝利おめでとうございます。続きまして、両チームから両チーム同士あふれたプレーをした選手を称える賞、ファイティングファミリーズアワードを発表します。まず愛媛ゴールスターズからは背番号55番野村選手、前へお願いします。そしてこの試合のファイティングスピーチ賞、愛媛オールスターズからは55番小倉が受賞いたしました。背番号7番井上選手、前へお願いします。そして岡山スタンディングベアーズからは7番の井上がファイティングスピーチ賞受賞となりました。両選手おめでとうございます。両選手、そして両チームに盛大な拍手をお願い申し上げます。これをもちまして、アメフフェスタ新岡山2024第36回瀬戸大橋ドリームホールを終了いたします。お帰りの際は、お手回り品など忘れ物などないよう気をつけてお帰りください。伊藤岡さん、メッセージありがとうございます。愛媛、本当に素晴らしい戦いを演じてくれました。クォーターバックが不在の状況になり、かなり試合継続難しい状況でしたが、それを見事完遂したこと、素晴らしかったと思います。この経験、見事に秋のシーズン生かしていただきたいと思います。かつて少し前にこの競技を題材にした漫画がありました。いじめから逃げ回るうちに身につけた快速を武器にした少年が主人公でした。その戦友は別の競技を愛しながら、そこでは評価されず、失意の果てにこの競技にかける選択をしたものでした。導いたのは愚鈍だが心優しい巨漢と、目的のために犯罪すら厭わぬ悪漢という2人の先輩でした。それを案じた主人公の姉が彼らの理解者でした。この者たちの奮闘ぶりに、かつてはいじめた者たちが彼らの陰に入って助けとなり、家業のため一度は離れた仲間は戻り、脇を固め並みいる強豪たちに挑み倒していく、そんな夢のようなおとぎ話がありました。今ここにその世界があります。かつてもてはやされたあのおとぎ話のような世界がここにあります。ここはいわゆるトップ層ではありません。しかしそれゆえに劇的に世界が動き変わります。それは大学で高校で名を轟かせたスタープレーヤーがもたしてくるのかもしれません。あるいは本場アメリカで研鑽を積んだ強者が突きつけるのかもしれません。あるいは地方にあってこの競技に挑み、その力量を世に飛ばんとするものかもしれません。あるいは他の競技に打ち込み、行き着いた果てに次の舞台として挑んでくるものかもしれません。あるいはとにかくあの物語に憧れ、あの物語の登場人物になりたいと勇気を出すものかもしれません。あるいはあなたかもしれません。そんな何かが集い現れ、今を紡いでいるこの歴史物語を、かつて私も憧れながらついに挑み尽くすに至れなかったこの世界の物語を、私はこれからも愛し応援していきたいと思います。今フィールドにありました彼らは、厳しい研鑽の時を超えまして、現在開花開校の春を謳歌しております。やがて彼らはその果てにある鍛錬研鑽の夏を乗り越え、再び試練激闘の秋に挑みます。その果てにこのうちの誰かが本懐の地を訪れ、その本懐遂げることにかなうでしょうか。その光景を楽しみとしつつ、本日の配信終わらせていただきます。皆様、長時間のご視聴およびご観戦ありがとうございました。本日の配信は瀬戸大橋ドリームボール実行委員会の許可を得まして実現いたしました。委員会の皆様、そして試合のチームの関係者の皆様、ご協力およびご承諾ありがとうございました。その配信、本日行わせていただきましたのは私、道楽やりちゃでした。またお会いいたしましょう。それでは失礼いたします。